こんにちは。有吉歯科クリニック院長の有吉です。今回は舌磨きで新型コロナウイルス重症化を予防しましょうについてお話しします。ウイルスや細菌が肺に達するのを防ぐのに、歯磨きはもちろん舌磨きもやってみましょう。舌の汚れは舌苔と呼ばれ、この中に細菌が住み着きます。喉の奥に細菌ウイルスがいかないように、奥から手前とやってみてください。朝起きてと寝る前の1日2回磨くのがおすすめです。歯ブラシでもいいですが、できれば舌ブラシ、薬局に売ってますので、どうぞお買い求めになってみてください。現在有吉歯科クリニックでは感染予防対策の一環としてフェイスシールドを使用して治療しております。